韓国チョンラナムドヨスナムサンド着いたついた港や漁船かな船がいっぱい並んでるやはり海辺の近くは風が強いこの風さえも心地えい,いでさて今日行くところはこっち俺がヨスに来たら必ず行く店今日はそんな店をご紹介 塩の匂いを嗅ぎながらコチワサビが今日も行く港の前を歩いてるとおお船にライトがぎっしりパーティー気分やなこれはもしかしてイカとか釣りに行くんかな映像でしか見たことないでこんな他の魚釣りに行ったりすんのかな俺も連れてって。 そんな港の突き当たりに行くとこれが見えるタンモリチャンジャンゴハモ通りせやで今日のお店はここないよ何回か来てるけど初めて見たこんな看板場所はあっち覚えてるで向こう側には島が見えるそうなんよこの道なんよほんまにこの通りハモのお店しかないからなその中でもひときわ白い店に向かって歩いていく着いたー 早くもっこしたはーはもはもは,もはも今日のお店は早んじメニューはもちろんちゃんジゃんをはもしゃぶしゃぶ結構え値段するけどマジでおすすめ店頭には島がいっぱい書かれてるん来年世界島博覧会っていうの様子でやるんだようなぎ類の種類も書かれてるみんむるちゃんはうなぎやったり全部日本語でも書かれてる 今日の料理は一番下のりょうりはいちゃんしたのはものようにピチピチとはねた気持ちを隠しながら入店ですこちらのメニューもちろんメインメニューははもしゃぶしゃぶ2人前、3人前、4人前とあるそれ以外は冬のメニューとして鳥貝、それとアナゴが置いてあるってことはもう一択やな。 ハモシャブシャブそっちはじゅしくよ。今ごいパンパダ。ねえ。のおともはよすパンパダ。海の前やもん。オーシャンビューやもん。船も通ってるもん。この景色よ。最高正直俺ここ何回か来てんねんけど、いつもいっぱいやって。時間やんな。ちょっと時間外せば快適に食べれる。そうそうこここれくれんのよ。お店特製のハモエキス。じゃあまずはこれで元気をいただく。 パウチで入ってるハモエキスいただきます一口で下からギュギュッと絞り出すあ<ー>もうないでハモの独特な苦味はするけれど療薬は口に逃がしとか言うやろまさにそれ力も強なったんちゃうそれは錯覚まずテーブルの上には醤油ベースのタレニンニクとサンジャンそれと玉ねぎが置かれた丸ごとやなって思ってたらジャジャン きれいに彩られた鍋が置かれ、数多くのおかずたちが鍋を守るかのように周辺に置かれ。る。ほらこれよ、これがチョンラドの力。隙間なんて、見せへんぐらい、ドドンと並べられた。右から視線をずーっと動かしていってもすべておかずその向こうには海、うん。で、えー、は、ほんできたやっぱり海の前やからこいつで決まりや。だからぐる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  やっぱりよしに来たらこのソジュのどがなかいやろローリング完全なる観光客と化す実は地元の人よりもソウルから来た人たちの方が飲んでたりするんちゃうかソウルから来た日本人の本日いっぱい、ね、<laughs> <laughs> 港猫刃物かによるお前もかありがとうございます 俺の背中にはトルサンデギが見えてるからやっぱり活気キムチからやろ歯ごたえのええ茎の部分ポリポリとした食感の後にはこの爽やかな辛さ一口目で大喜びそしてこの店は梅の漬物が出てくる日本でもハモしゃぶは梅肉で食べることが多いまあこんな顔なってまうよ酸っぱいもんこの酸っぱさは欠かされへんよなあかんわもう見てるわ半ンケコッコシップンパだ。

すぎる春が過ぎても桜が舞うこの鍋の中でシャブシャブしていかなあかんねんけどもうちょっとブクブクわかなあかんねんはんか食べてるわハモの食べ方も机の上には置かれてるいろいろ書かれてんねんけど重要なんは5秒だけシャブシャブさせる裏も全く同じこと書いてるあとはまあ巻いて食べるのが基本よねあもう沸き始めてるよっしゃええー、タイミング まずはこの真ん中の分厚い歯も一切れ二切れはあかん裏返してみると皮もついてるまずはこの大事な一切れを鍋に入れていく5秒ルール12345こんなもんかな鼻のように身が開く指びきやと氷水に入れたりするけどしゃぶしゃぶやから なので出していただいた醤油ベースのタレに少しつける。よすに来たら必ず寄りたいこのハモシャブ。風うして一口目の前の波が体をなでてくる。口元にハモのような歯がふっと生え、一度噛んだら逃さないぜハモって小骨が多い魚やけど、ここのハモシャブはほぼ骨がない。 そんな障害物がないせいか旨味が時間に伝わる身が下の上で溶けた跡は余韻が残る空気だけが漏れた跡はパンパだ桜のような葉も一切れでパンパだまるで夜桜うむも言わさず釣竿が投げ込まれる一切れだけで終われる味じゃないのよシャブシャブシャブ ハナサカじいさんに大変身。ちょっと水を切ってやな次はやっぱりこいつやメロツケモノウエカラノセノセノセそんな時、おもむろに社長さんが来られるコギよウケダ。ウェルバコティシしセンそれだけのために来られたなんというサービス。産地とエゴマの葉っぱに巻いていく そんな社長の愛も一緒にパクリさっきとはまた違ううこういう食べ方ってなかなか日本ではせえへんからさまだ見てあるわ多盆しとこあ,ありがとうございますヤンニョムで和えられた小ガニの和え物こういうおかずも海辺の店ならではカリッという音が脳内で響くいやどうしよう自動的に手が瓶に行ってもうたけどあかんあかんここはお預け山ンチ一枚に モ取る。そいつを重ねて竿を投げる。再びずっしりとしたハモをゲット。この鍋の中でしゃぶしゃぶする時が一番緊張するし、一番楽しいよね。調子の打感ンで、見ただけで弾力が伝わるこの真っ白になったハム。さっき社長さんがさり際におっしゃってたのがこいつなんよ。カッキムチも入れたらうまいって。すぐ実践せなあかんやろ。これがよすス,スペシャル。 波の音を聞きながらパクッと入れるとハモはまた違う顔を見せ始めるパンがいっの香りがふわっと広がりカっムチの辛味みでビシッと締めるハモは俺より社交的ハモのお皿の下で窮屈そうにしてたこのタチウオの開きのあえもの直出てきたときからちょっと気になってたよほらタチウオのうまみが凝縮されてる噛むたびに味が立ち上がってくるこの香ばしさはつまみにはもってこい もうおかず多すぎて目がキャロキャロ。お箸もブンブン動く。さっきのタチウオで一杯いけるっちゃいけんねんけど、ワンクッション必要やから。じゃないとパンパラで溺れるから。ようやくここで瓶が傾く。ただこれは次の料理を美味しく食べるためにちょっとだけ舐める。よし再び歯も一枚慣れてきたもんや。次はこのえのきとニラをつかみひたす。そうひたすんよ。 そしてサンチュとパンアイ俺このパンアイ好きなんよ癖のあるやつそして素早くハモを救出1分1秒時間との戦いそしてこの煮詰めすぎたらあかんえの木とニラどことなく早口になってる俺もこれで準備完了最後の仕上げはこのサンジャこのサンチュの中には夢がたっぷり詰まってるその前に事前に準備しておいたこのお清めのグラスをクイッ 夢にかぶりつく現実なんんて葉っぱに包んでしまえば全部夢さって思ってたのは大間違いめちゃくちゃ暑いこれが現実でもえのきとニラはちょうどええ歯ウタ俺の計算大成功ほぼゴリラ落ち着くためにおかずのターンまずはドトリムこんなオーシャンビューで口に入れたらうまさも格別そして日本でもよくあるチャンジャこんなんご飯がたらもどロボに大変身やからな あ,あプチプチしてるうま切り干し大根とニンニクの目の和え物こうやっておかずが多いっていうのはそれだけで正義顎にビンビン伝わる刺激一連の流れの締めはこのスープ落ち着きの頂点をひとさじで体験していく <laughs> この店初めて来た時に驚いたのはこの生玉ねぎもちろんそのまま食べてもうまいねんけどハモと一緒に食べる まずはこのお鍋の中でハモに花を咲かせる作業。花咲かじいさんの再登場。それをすっぽり玉ねぎの上に。そしてニンニクをサムジャンにつけ、真っ暗な灯台に火が灯る。さっきもお見せしたお店からの美味しい食べ方というところにも書いてあってんけど、かんらしいわ。 その文言に偽りはない一本締めみたいな出てもうだけどこの韓国ならではの食べ方へ今俺の気持ちがこんな感じザワザワしてる波にこうするように俺の手も動くこの出汁をもうちょっと味わいたい醤油ベースのタレでパクリあかんお波み急いで人工呼吸この鍋の中の出汁実は後で最重要になってくるそんなことはさておき夜風に体を預ける 再び登場この立ち上の干物のあえ物。ハモ一切れかこいつ一切れかで喧嘩してしまうほど酒に合う。<laughs> 海からの SOS。俺ほんまにこの店何回か来てんねんけど、いつも人多くて真ん中にある席しか座れてなかったんけど、こんなに海見えるなんて知らんかった。時間ちょっと気をつけてきた方がおすすめ。オーシャンビューでハモにもなれる。 ちなみに韓国でハモ料理って、ヨス周辺でしか食べられてないって聞いたことあるけど、確かにソウルやプサンでは一般的ではない。ただ考えてみれば日本でもそうか、一般的には関西やもんな、特に京都、あとは俺の故郷の大阪とか、夏の風物詩って感じするしな。だからかな、ヨスに来るたびにこの店に来てしまう。そんなこと思いながら、ちょっと戦地になった。 お皿の上もだいぶセンチになってるやんラスト一切れじゃあ最後はヨスの味を体で堪能していく真っ白い羽が開いた羽モを上から寝かせる事前準備グラスについでいくそしてこれヨス名物カつかっちそいつをすべて優しく包んでいく今日は千ん観音になりたかったぐらい手が足りひんそしてグラスを持ち上げまずはググッと。 最後のこれはロマンや産地の包容力の中に何一つ喧嘩しない味の主張おろさない焼酎グラス花そうここの締めはおかゆでも他の店とはちょっと違うまずは社長が来て中のネギなどを取ってくださいそしてご飯が入れられるそうここ生米ないコンロつけて一番弱い日にしてって言われた 色が濃くなってるからユクスも追加してくれる。るなんとここから20分かかります。だってほら、お米やもんまだ。20分後。待った時間と美味しさは比例すると教えてくれるお店。ほら、ええ感じ。手にはもうすでにスプーン。よし、ちょっとだけ味見や。めちゃくちゃ暑いから気をつけてパクリ。うん、ちょっと待ってよ。まだあかんわ。5分待つ。 おい野郎ただ保険で一口だけちょっと味今回は自信あるさっきの硬さえとちょうど今ぐらいがええ頃合い熱いけどほら来たこれ生米から作ったから粘り気もよう出てるそれをお玉でお皿に移していく鍋の中から直接食べたら俺の体が完全に湯引きになってまうからな花咲いてまうわこれがここのしめお買い海風にも負けない夫婦 まずはこの熱々のスープをごくり完全なアジョッシサウンドもう一回さあ大本命注意深くフー,フーして一口そうこれ持ち込めないよこの食感他の締めではラーメンあるけどここは必ずおかゆで 残ったスープの状態にもよるけどそこまで味付けが濃くなくもう締めには最最適ここで一緒に食べなあかんこの梅一切れパクリと食べたらこんな顔にはなってまうけどこのお粥の大親友最高やで結局お粥は一人前やったからそんなに量はなかったけどお酒を飲んだ後の締めにはこれぐらいがちょうどええ。 名残惜しさはいつもつきものさてそろそろこいつも最後の一杯くらいになってきたこんなオーシャンビューでハモシャブを食べることができるなんて様子だけやでたぶんだから最後の一滴まであかん裸で泳いだろうかななんて思いながら本日最後の一杯 <laughs> 君ここじゃないね。ここ。やろロスのタンモリちゃんジゃんをコリにあるハモシャブのお店はハヤンジっていうだけに、建物が真っ白。ハモの白魚。え、どっちほわほわとした身にタンパクやけど上品なうまみ。いやー、大満足や。えー、あらかわいい。ちなみに俺が座ってた席、こんな感じやってんや。 のでむ男イドアぜひ皆さんもよすに来たら、ハモシャブご賞味あれ。ということで、本日の食物語はこれでおしまい。チャス